うんち好き。うんち好き。そうなんだ。好きなんだ。汚いな。僕もうんち好きだから。うん、好きそう。え？試合始まった時ちょっと実況者風にやってみて。え？実況者風？そう、実況者風に。あ、普通に YouTuber みたいに。YouTuber みたいに。あ、ザトーマーケットのガチエリアやっていきたいと思います。今からですか？うん、やってみて。え、ザトーマーケットのガチエリア。味方はちょっと待って、何も言えない。味方は何？味方は味方はダイナモと、うん、底割り2枚です。味方ダイナモ底割り2枚、はい、敵がちょっとやばい、死ぬ。そんなよく喋ってるね、ダップダップ。よく喋ってるね。そう、実況者はね、でよく喋ってるだろう。いや、マジでこれでプレイしてるのマジですごいでしょ。すごい、尊敬していいよ。ザップ、こいつ、あ、オッケー、はい。お、長いです。まだ続けんの。いつまで、いつまでやんのかなと思ってた。これ絶対、あー、これ死ぬ。あー、乗られちゃうかも。ナイス、勝ちた、たぶん。あー、やばい、乗られちゃうかもしんない。塗って、ナイス。夜4。なんで実況さ、え、やってみたら無理だ。初めてやったけど。なんか、喋ることに意識してたら、うん、プレイできない。ああ、プレイ雑になるよね。うん、難しい。そうだ、僕今日チョコマリ君にちょっと伝えたいことがあったんだ。え、うん。なんだと思う？え、うん。なんだろう。なんだと思う。ちょっと、なんで、ね、ちょっと、ねえ、今日。なんだろう。適当。いいニュースか悪いニュースかっていうと、うん。ちょっと悪いニュースかもしんない。YouTube やめましたか。それ最初にチョコマリ君に相談するとしたら、僕めちゃくちゃチョコマリ君のこと信頼してんじゃん。信頼はしてるかもしんないけど、いや、そこまでもっと先に言う人いるわ、それだったら。それ言うなら真っ先にチョコマリ君じゃないの。誰か挟んでからチョコマリ君に相談するわ。確かに。え、急に何ですか。あ、どう思う。え、分かんない。知らない。正解は、はい、弟子をやめてもらおうかなと。急に、はい。弟子を解雇しようかな。弟子解雇して、そう、弟子、はい、解雇して、あんまなんかあれだね、どうする、嫌がったりしないんだね。いや、それだって、あ、ショックとかないんだ。あんまショックだけど。あ、ショックなんだ。試合で忙しそう。マジで一つのことにしか集中できない。
まあ、弟子をね解雇して、うん、お前射程になってもらおうかな。射程射程なんで射程。いや僕強いて師匠っぽいことしてないから、うん、まあ射程の方がなんかチョコマリ君をコキ使ってても違和感ないかなって射程っていう肩書きの方がね違和感なさそうと思って。あ、まあ、やることあんま変わんないよ。変わんない。いや、やること変わんない。名前変わっただけ。肩書き変わっただけ。気にしないでいいよ、なんも。はい。名前か。でもそっちの方がかっこよさそう。あ、射程の方がいいんだ。うん、名前が。あ、やばいこれ。あ、マジ？ごめん。着地かれんかった。正直チョコマリくんは結構キャラが YouTube 向きだと思うから。何も解説とかできなかったけど。いやキャラがなんか面白い面白いというかね。いいキャラしてるから。ありがとうございます。YouTube。お前それちゃくななんてやれないか、やれないか、マジか、まずい。対抗戦の広告ぐらいに、広告ぐらいしかできない喋る普通の喋り。僕対抗戦とか大会の時報告めちゃくちゃ苦手なんだよな。報告のが楽でしょ。いや、右左とかよく間違えちゃうからさ、僕。あ、それは分かる。僕結構ミスって、敵の方、敵陣から見て、そのなんか結局なんか自分が報告するより味方が目で見た方が早いっていう変な情報を入れるより言い間違えたらその分ちょっとそっち見ちゃうじゃん、絶対。あー、確かに。そっち意識しちゃうから変なこと言わない方がいいかなと思って。よいしょ。いいね。なあ、難しいな、喋りながら。いやだから次マジでちょっと YouTuber っぽく頑張ってみて。なあ、わかりました。最初から、試合始まった時から。うん、なんか傘の解説みたいなそう、こう使うといいですよみたいな。うん、敵がどこから来てるのでここから行きますみたいな。まあ僕の画面映ってないけどね、僕の画面だから。オッケーです。まず敵の編成と味方の編成しっかり言って。いやこれ緊張しちゃダメだな絶対。そんな緊張する？一試合まるまるですか？まあ頑張って、あ、できるところまででいいよ。オッケーです。はい、よく解説動画とか見るけど、うん、いざ自分がやってみると、まあ、解説動画とか大体多分後撮りだから、試合やって後から声入れて一回なんか一時停止とかして説明してるから、まあその分しやすいけどね。やりながらやるの自分のプレイも乱れるし。そう、僕はなんかもうめんどくさいからやりながら解説したりするけど。すごいですねそれ。大体の人は後撮りだよ多分だけど。重っ。と、とクソ捨てで。クソ捨てって言った今。クソ捨てのエリアで。クソ捨てのエリア。で、あ、クーゲルとかいう変な武器が。今。ブスピ。は？無線引き。あー、もう報告した。クーゲルが左におるな。おります。
入るからだって。そんな緊張してる？めっちゃ緊張してる。はい、クーゲル長いです。クーゲル降りたのか。クーゲル左通路、左とか。あー、また報告。報告しかできない。体熱い。頑張れ。肩が溶けました。エリア結構熱いから、長ー。カシャに勝てると思えな。お、ナイス。これはエリアを取りました。ナイス。その次に、このリルガンをしばく。あ、しばく。しばけず。しばかれた。ナイス。シピナーやって、ナイス。味方が強いです。3点決められた。さあ、これをジョコマリ君がしっかりとかわして。あ、いいくらあ、やばい、飛んでった。あ、やばい、味方神だった。エリア塗ろ。左ビーコンを潰しに行く。これ、左タカ入って。あ、これ当たんないか。痛い。そう、相手切る速度速いからダイナモも立ち打ちできんけど。ナイスナイス。どうにかしてチョコマリしなんとかして。いや、ちょっと今僕実況解説に夢中だから全然うまくない。その実況も全然この HS リールガンを起こして。起こし、はい、傘に勝てるわけないでしょう。あっ。くげる。あそこ絶対飛んでくる、ビーコン。ビーコン壊れた。飛んでこなかった。ケルビンが調子乗ってるのでこれをしばき。ナイス。味方ダイナモ。あ。ケルビン、ケルビン、じじんまずいこれ。ねえ、切る速度早い。なんかキレゲー実況者みたいになってるけど。いやだ、絶対そうだって。あぁ。テレビが開幕クソスって言うとったからな。わぁ、これやばいな。これやばい。危な。とりあえずこの位置、釣りをやっていく。ケルビンもやっていく。はい。で、このクーゲルちょっと前で出て調子乗ってるから仕分け。おー、あいつ。でもだから中心できてない。喋りながらむずいか。マジで難しい。あいつか、これ。ナイス、最高。さあ、つもり？つもり？もうマジでキャラコン。これはもう違うでしょ。せめて。いや、今のはもうなんか実況解説どうこうのあれじゃないと思うんだけど。テレビ強いです。んいるんだよな、壁。はい、実況解説こ、あ、ナイス、寄るの。嘘、これ。ねねねね、傘とか避ける。やばすぎー。傘の実況解説マジで難しい。やれ。集中するか。これ裏取りします。そしてこの空気裏からめっちゃ来る。じゃマジで集中する。え、なんであれ。ナイス。いやー、濡れない。濡れました、濡れました。はい、ケルビンが、お、いけ。やばい、塗られる。ナイス。いやー、一枚持ってったけど。いや、もうしゃべる。やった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 。はい、肩が強いです。左ビーコン。いやー、クイボ強い。左ビーコン来とるね。ビーコンがあるので、それをぶっ潰して。はぁ、味方が解けました。クーゲルは、それしかやってないけど。クーゲル無理です。ナイスです。右、右。あ、あ、じゃあ、マジでごめんなさい。
ずいでしょ。しゃべりながら。マジで難しい。あ、でも、まあまあまあ、僕とほぼ変わんないからね。まあ、水没以外は。いや、絶対僕これ、喋らずやったら絶対勝てた。